を楽しめると思いますから、皆さんで一緒に楽しませていただきたいと、そんな思いでいっぱいでございます。本日大変まだそう寒くありませんけれども、大勢の人が集まっていただきましてありがとうございました。これからもこうしたエコ活動の事業につきましては、私たちといたしましてもいろいろ協力をしていきたいというふうに思っております。皆さんどうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。内藤様ありがとうございました。壇上のツリーや後方の桜の木に飾り付けてあります光の実は、アーティスト高橋京太さんが円を描いた果物の袋に参加者の皆さんが思い思いの笑顔を描き、その中に LED 電球を包み込んだものです。木の枝に飾り付けることで見つめの空間と一体となって、子どもたちやイベント来場者の皆様が楽しむことができるプログラムとなっております。本日この光の実はおよそ900個がすでに今この会場を彩っております。事前の制作にご協力をいただきました団体をご紹介いたします。横浜市立中和田小学校様、横浜市幼稚園協会泉支部様、泉区保育園園長会様、泉区地域子育て支援拠点スキップ様、ご協力いただきました各団体の皆様ありがとうございました。続きまして、本日お越しの議員の皆様を神奈川県議会議員松本清様よりご紹介いただきます。松本様お願いいたします。皆さんこんばんは。ご紹介いただきました県議会議員の松本清でございます。今月当番幹事ということでございますので、まずは今日出席をさせていただいております議員の皆様を紹介をさせていただきます。順不同でありますが、麓理恵横浜市会議員、源波正康横浜市会議員、石井元道神奈川県会議員、梶村満横浜市会議員、それから国会の方でありますけれども酒井学衆議院議員、水戸正史前参議院議員、改めまして昼間はこの場所でふるさとお祭り、そして時間が変わってこれからこのスマートイルミネーション、大変おめでとうございます。先ほど来この LED というお話が出ましたけれども、この LED の開発によって大きな産業の転換、そして環境にも大変優しくなるというふうなことが言われております。神奈川県でもスマートエネルギー構想という形で省エネ、総エネ、そして蓄エネという形で事業を進めさせていただいておりますけれども、この LED で1週間ほどこの点灯が持続をするという、小さな光でですね、環境にも配慮された、そうした新しい産業だというふうに思っております。特に近年は環境の変化によってこの大気気候の大きな変更が起きており、ゲリラ豪雨やあるいは集中豪雨、台風の発生等さまざまな要因となっておりますけれども、この自然と調和をしたイルミネーションを見ることで、一つこの我々が地球の中で環境と調和していかなければならない、そういったこともしっかりと考えていければなというふうに思っております。これからクリスマスに向けて各ご家庭あるいは名所においてイルミネーションがスタートされますけれども、こうした自然と調和をした光というものがいつまでも尊く輝くこと、そしてこの泉区においてもそうした恩恵をしっかりと皆様が感じ取って自然に感謝できる、こういったことを切に切に祈りまして一言ご挨拶させていただきます。本日は誠におめでとうございます。松本様ありがとうございました。
本日オープニングセレモニーでの演奏を予定しておりました中田小学校マーチングバンドは都合により残念ながらご出演いただくことができなくなってしまいました。本日のご登場は叶いませんでしたが、中田小学校マーチングバンドの皆さんには本日のために光の実を制作していただきました。中田小学校マーチングバンドの皆さんが制作してくださった光の実は本日壇上2本のツリーに飾り付けております。ご登壇いただきました皆様ありがとうございました。